入野照夫さん、当時5歳。爆心地からおよそ10キロの阿佐郡友村の自宅の庭で黒い雨に遭いました。当時5歳だった入野さんは原子爆弾の爆発には全く気がつかなかったといいます。爆弾が落ちたことすらもわからなかった入野さんは、市内からやってくる避難する人々の群れに驚いたといいます。明治時代からこの土地ですね。終戦前は小作農で田んぼを借りて米を作って、それで地主のところへお米を持って行ってということをやってて、終戦後それが作ってた土地は全部作ってる農家のものになって、だからここの土地も昔は小作として借りてここでお米作ってたんですけどね。父と母と兄と姉と弟もいましたね。兄や姉は夏休み中ですけど日曜学校というので学校行ってましたから一人で遊んでたんですね。まだ小学校行ってなかったですからね。幼稚園っていうのがあったかどうか知らないけど、うちは貧乏だったから幼稚園には行かせてもらえなくて家にいたんですね、あの頃ね。黒い雨が降り出したから外で遊んでて家に帰ったんですね。そしたらカーテンが黒く染まってましたね。そんなに土砂降りじゃなかったですけどね。ちょっと家は軒下なんですけど、そこまで雨が散ってきましたからね。家のから50メーターぐらい離れたところに田んぼがあって、そこで父や母が仕事をしてましたから、家の中から庭に出ると市内から飛んでくるトタンが見えたんですね。白いトタンがですね、市内からひらひら飛んできて田んぼに落っこちるのが鮮明な記憶として残ってるんですけどね。檜山という山がそこあるんですけどね、檜山の向こうが広島市内なんですけど、その檜山を越えて飛んできたんですね。それで田んぼの中へ落っこちましたからね。よく光ってたからトタンだから記憶に残ってるんですね。多分トタンが飛んだのは爆風か何かでですね、空に市内にあったどこかのトタンが風に吹かれてその檜山を越えて飛んできたんだと思います。風もだからちょうど市内の方からこの友の方に風が吹いてたから飛んできたんだと思いますね。市内からトタンが飛んでくるということはそれもその檜山を越えてこちらまで飛んできたんですから、風はある程度強かったんだと思いますね。それから当時のことを思い出すと市内からですね避難してきた人が行列を作って市内から風中橋を通ってこの友の方に避難した人がたくさん歩いてたような記憶があります。白いシャツを着てたと思いますね。それから草履を履いてたと思いますね。そういうのを履くか、あるいは裸足で市内から歩いてきた人が、だから市内から避難してきた人がね、行く当てがないままこちら友の方に歩いてきたんだと思いますね。市内にいるわけにいかないからなんとなくこの田舎まで皆さん歩いてきたんだと思いました。
親戚があるとかなんとかそういう人たちはそれぞれ親戚のうちに来たんですけど、そうじゃない人がたくさん歩いてきたと思いますからね。原爆の後で役場から召集令状がかかって、うちの父親もあと原爆の後の後片付けに市内に駆り出されましたからね。それで市内で死体を集めて焼いたというふうなことを父親は語ってましたから。B29 という爆撃機が飛んできて市内に新型爆弾を落としたという話を聞いて、その後で父のお兄さんが市内に住んでたんですね。それでここにこうやけどを負って市内から歩いて避難してきましたね。だから随分市内から歩いてこうと思ったら時間がかかったと思うんですけど、ここがボロボロになっていて、それでこのやけどの跡は人間の骨をすり込んだらいいということで、薬がなかったですからね。だから焼き場といっても30分かぐらいのところに焼き場がありましたから、焼き場へ骨を拾いに行ったのは多分お父さんと一緒に拾いに行ったんだと思う。それで骨を拾ってきてここにこう塗ったということが頭の中に残ってますね。怖いものだなと、市内が丸焼けになるだけの大きな新型爆弾だから怖い爆弾が飛んできたんだなというふうに思いましたね。今まで予想もしなかったようなことが起こったわけですから。当時は焼夷弾というので焼夷弾を落として局部的にね家が焼かれるということはあったんですけど、原爆というのは本当に初めてのことですから、なぜ広島と長崎に原爆が落とされたんだろうというふうに後から思うと、東京とか大阪に落とせばいいのにというふうに頃は感じてましたね。戦争が終わってよかったなという気持ちはなかったような気がしますね。身近な人が戦争に行ってなかったからだと思います。だから親戚の人とか近所の人が戦争に行ってればね大変だったんだなと思ったけど、近所の人も海軍に行ってたんですけど、あんまりその人たちのことはよく聞いてなかったですからね。あの頃は被爆者ということを公にしたくなかったんだと思いますね。今は被爆者といっても別に蔑まれるような時代じゃないんですけど、当時被爆者といったら何か怖い病気を持ってるんじゃないかというふうに世の中では思われてるんじゃないかなというふうに感じてたんじゃないかと思います。原爆そのものがね怖いものだという意識があったから、それの被爆者だというのはね言いたくなかったんだと思います。
被爆者というのは避けられない逃げられないことですからね。伝染病なんかだったら注意すれば伝染病にうつらなくても済むけど、被爆者というのは原爆さえなければね、被爆者というのはなかったんですから、もう認知症が進んでですね、当時のことも全部忘れてしまって世に伝えることができなくなるから、今のうちに知ってることを皆さんに伝えておきたいなと思ったんですね。そういうふうな体験をした人がもういなくなりましたから、いなくなりますから。